詐欺商材でも稼ぐ方法にしましょうか。私はね、以前ご存知の方あんまりいないと思うんですけども、マトリックスアフィリエイトっていうね、こういう風な魅力的な商品の案内を受けまして、それをね、まんまと買ったわけですよ。買ったらなんとですね、このマトリックスアフィリエイトの提供者は途中でとんずらしちゃうんですよね。すごいですよね。でも私はここからですね、思うわけなんですよ。おいおいと、この詐欺やらおめと、詐欺を恨み続けるのも人生だが、待てよと、これを利用してなんとか取り戻せないかなと思ったわけなんですよ。まあそれはね、本当にここまで考えたわけじゃないですけど、成り行きでなっちゃいました。というのが、そのマトリックスアフィリエイトのセミナーとかに参加すると、他の参加者さんもいらっしゃるんですよね。で、他の参加者さんと、まあ、仲良くなるのは当然私のスタイルですから、名刺交換するとか、それから質問をたくさんして目立つとかっていうことをするわけなんですよ。で、その上で、あれ、速稼塾の久保さんですよね、みたいな流れにしといて、あ、広島で小さくやってます、速稼塾の久保です。今日のこのマトリックスアフィリエイト、本当楽しみですね。すごいですよね、こういう風なアクセス取れるようになったら、みたいなことを言うわけですよね。で、とにかく、その参加者の間でイニシアチブを取っていくこと。で、飲み会をすると。その後で、マトリックスアフィリエイト、とんずらしました。いなくなりました。で、そうなるとどういうことが起きるかっていうと、連絡先交換してるのは多分ね、私ぐらいのもんだったんですよ。で、久保さんと、マトリックスアフィリエイトアクセスできますか？どうですか？そしたら、いや、もう完全ダメです。とんずらされてますと。これは、やられましたね、と。わははみたいな感じでね、返信するんですよ。いや、久保さん、むちゃくちゃ昔つきますね、みたいなね。で、なんとかこれを訴えられないんですか、みたいな流れになってくるんですよ。うん。訴えるのも、一つの手ですよ、と。でも、訴訟にはお金もかかるし、私たちがこうやって打ち合わせするのも、何回も何回もね、やらなければなりませんし、それほどまで強く、ね、訴訟を望む人っているんですかね、みたいな感じでね、話していくんですよね。うん、もちろん、これは私の誘導でもあります。でそうなると、あ、やっぱり、見る目がお互いなかったんですかね、とかね。じゃあこの状況を利用してどういうふうに稼ぐかってことを私たちは考えましょう、みたいなことを話していくんですよね。まあその中で、うん、わかりましたと。ところで久保さん、速稼塾って募集しますかっていうふうに話していくとずっとなるんですよ、結局は。なぜなら、マトリックスアフィリエイトっていうコンテンツで、損をしたけど、久保さんは、損失どういうふうに埋めれますかっていうことで、いや、私は基本的に速稼塾っていう運営があって、そこで稼げてるし、参加者さんは稼がしてるんで、特に今回はね、一つの学びとして、お金がなくなったのは痛いけどもそれを取り戻すために何か活動するよりもね、そんなネガティブなエネルギーを受けるよりも、まあ失敗込みで、我々はね、失敗することも込みで挑戦するわけですから、これも一つの学びとしてですね、次の方向に舵を切って、早くね、過去に拘束されるんじゃなくて次に向かいたいと思うんで、私は速稼塾の方で50万100万とどんどん稼いでいきますよって話をね、するわけなんですよ。そうなった後で、私も入れますかってくるんですよ。ということでですね、結局詐欺商材掴んでも稼ぐまでそれを使い続ける。それもだから、何かで騙されちゃったっていうのも手持ちのカードなんですよ。失敗資産なんですよ。その失敗をいかに使うかによって、失敗が失敗のまま終わらないっていう結果になります。で、実際私ね、このマトリックスアフィリエイトっていう言葉を何回も使ってるわけですよ。吉根さんにしてみたら耳が痛いと思いますけども、でもこれを使うことによって、アクセスがね、逆に取れて、マトリックスアフィリエイトってものでやられた人が思い出して、あ、久保さんまだ言ってんだ、みたいなね。ひょっとしたらマトリックスアフィリエイトをなんかね、発信した元のね、なんとかさんって言ってね、今ね、23歳か4歳くらいになってると思いますけども、彼も私の動画見たら、未だに話題になってるんだ、みたいなね、いうことで、逆にもうね、もう被害者意識ないわけですよ。いや、もうね、これも一つの縁だな、と。マトリックスアフィリエイトによって、速稼塾の集客が成功したというふうなね、そんな考え方なんですよ。だからね、失敗っていうのは別に、放置しとけば失敗なんですけども、その失敗をテコの応用でぐるっと変えるときに、その失敗が資産になるっていうふうになるんですよね。まあですんで、自分のした選択ミスとか失敗を侮らないことなんですよ。そこにもマイナスと同じくらいの反作用、同じくらいのプラスの作用が眠ってるんですよね。それをどう使うかだと思うんですよ。逆に言えばですね、成功っていうのは同じくらい大きな深いダメージのマイナスになる可能性があります。成功っていうのは人を慢心させて安心させて、リスクヘッジのこのね、手間をどんどん減らすんですよ。安心しちゃうとリスクヘッジしないですよね。私の場合は安心すればするほどリスクヘッジをするんですよ。ここがほとんどの方と考え方が違うところだと思います。安心して信じきっちゃえば、そうなればなるほどですね、あ、自分は平常心を失ってるから、自分ではない判断のリスクヘッジを入れた方がいいなっていうふうに考えるんですよね。
皆さんはどのようにね考えているでしょうか。それでは失礼します。